錦鯉の長谷川雅紀です。平石大石です。お願いします。さあ本日は旬な人占い、はい、さあ今日の旬な人はどなたでしょうか。はい、この方でございます。はい、ババン。はい、清原、清原和弘さん、まだ色清原。そうですね、ですね。最近その久しぶりにテレビの方に出演されたということで、そうですね、ちょっと話題になってるというかね。でなんかとっても視聴率取れたというか。そうなんですよ、僕もたまたま家に行ってこれずっと見てたんですよ、テレビで。ほうほうほう、はい、どうでした、やっぱり面白かった。いや面白かったですね。僕野球とか清原さんとかあまり詳しくなかったんですけれども、うん、それ見てその歴史というか、うん、いろんなことをね知って、ああすごいなとか普通に感心して見ちゃいましたけど、ね、うん、僕もあまり詳しくないんだけども、なんかそう久しぶりっていうのも、ああそうなんだっていう感じで、ああはいはいはい、ね、なんか、才能ある人っていうぐらいのイメージしかないんだけど、そうですね、なんか聞くとここのとこあんまりこうね、うん、いい調子ではなかったという。そうなんですよね、露出もしてなくて、うん、いろいろちょっとあまりね良くない ね話もあったみたいですもんね。でまあ改めてそうですね、今後ね活躍というか、うん、まあどうなのかと先生に見ていただきたいなと。はい、そうなんです。でまあ今回言われて改めてこの人見てみたんですけれども、はい、まあこちら後ろにまた書いてありますね。はい、ライネタがね、まあこの右側の方が生年月日というか、まあ生まれ持った星の部分と、で左側の方が、うん、これまあ今の運気を見ようじゃないかということで書いてみたところなんですね。はい、でそうですね、まあ分かりづらいと思うんだけども、うん、専門的な、今のこの左側に書いてある図がですね、はい、ちょうど清原さんの40代の運勢っていうのを見たところなんですよ。で40代のところなんですが、はい、ここに5っていうのとそれから1あっていうのがあるんですけども、うん、どっちも良くないのが入ってましてですね、はい、大雑把に言ったら40代ひどく悪いぞっていうことなんですよ。へー。でその悪さっていうのは、はい、一つはこの5っていう数字が入っていると、まあ自業自得的悪さなんですね、自ら崩れていく形であると、うん、であと1というのは、うん、大体酒か色かそういう問題で、失敗するぞっていう形になっています。本当ですか、出てるんですか。そうそうそう、でこれがね一応40代ぐらいまでなんで、もう多分あと 2,3 年するとこの運気抜けるんですよ。おだからその先になれば、はい、もう一遍復活の兆しありかと思うんだけども、はあはあ、今回その、まあ、テレビ出て高視聴率取ったからといって、うん、これですぐ年内ね、うん、バンバンそのお声かかるとかっていうのは、ないと思うし、うん、逆に今年あんまり露出するのは本人にとってもいいことじゃないと思いますね。そうなんですか。もう 2,3 年ちょっと、我慢していただいた方がいいんじゃないかなという気がしますけどね。あ、辛抱しなきゃならないですね、 2,3 年は。そうですね、はあ、そう、特に今年はなかなかね、この10年の運勢と1年の運勢が同じものが重なってるからさらにダブルでくるので、そう、今年はよくない、おとなしくした方がいいですよ。なるほど、うん、まあ、今回のねきっかけでまたそのね露出出てくださいよとか、うん、そのファンの人たちも頑張ってみたいな応援メッセージとかいっぱいあったんですけどね。そうなんですよね、うん、だから別に恨みがあって言ってるわけじゃないので、はい、運気的にそうなので、はいはい、そういう時はじっとしてるのがいいと。もう少し、我慢というか、はい、辛抱してください。はい、わかりました、という結果でありがとうございます、はい、ということでまた明日も見てください。